ご訪問ありがとうございます。今回のビデオはふと思い立って手持ち花火、線香花火をしてみた時の様子と、いつもお世話になっている北九州小倉のライブ&ダイニングバーカサブランカのお店を紹介したく、こちらのビデオを作りました。どうぞ最後までご覧ください。おなじみの曲の生演奏と線香花火の綺麗な明かり、そしてお花たちに癒されてもらえたらなと思います。まずはこちらもビートルズ。今聴いてもらった曲はビートルズ A Hard Day's Night、 ピアニストデーブさんの演奏でした。そしてこちらサックスを吹かれているのがカサブランカの店長の堀江さんです。カサブランカは1982年のオープンより北九州の音楽文化の中心地として歴史を刻んできました。平成28年8月には新たに店内をリニューアルし、最先端のアートの発信源としてファッショナブルに、またバーラウンジとしてもラグジュアリー感がアップし、居心地の良い空間に生まれ変わりました。小倉の最も中心部、境町のおしゃれなビルの2階、ガラス張りで高い天井のスマートな店内にグランドピアノや音響設備などライブ用機材を取り揃えております。通常は九州のトップミュージシャンたちによるジャズ演奏を中心に、シャンソン、ポップス、ラテンなどの様々なライブも行われております。カサブランカで行われたシャンソンのライブの様子も動画にしておりますので、よかったらぜひご覧ください。聴いていただいた曲はこちらもビートルズ I Feel Fine でした。そして最後の曲はカサブランカの店長さんも大好きだとおっしゃっていて、私も一番のビートルズのお気に入りのナンバー Here、There and Everywhere です。ライブ&ダイニングバーと書かれたカサブランカのドア、ライブのない日でもおつまみを頼んでゆっくりとくつろぐことができます。奥に見えるの店長さん、綺麗なお花も飾られています。コロナの感染対策もバッチリなお店です。さて線香花火についてですが、こちらの撮影はスローモーションで撮影しています。線香花火といえばその儚さ、切なさがよく言われますが、久しぶりにやってみて本当にラストがこの真ん中の赤い玉ストンって落ちてしまいます。だけどこうやってスローで見ても光ってる間は一生懸命輝きが素晴らしいです。一色っていうところもなんだか他の花火にはないいい感じですよね。皆さんも人生いろんな別れを経験してきたことと思いますが、やはり輝いていても儚いものほど忘れられない、そんな思いの花火でした。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらチャンネル登録をどうぞよろしくお願いいたします。またお会いしましょう。
美穂でした。